すごい。長かったえ飾られてますよね。ラッセル車が雪を飛ばしている姿も本当にかっこいいです。あのように走らせたのを写真撮ることできます。お金を出してぜひお仲間と借りてみませんか。中身も見当たられませんけれども、いやー残念だ、ラッセル車に乗ってみたいよ、機関車も運転してみたい、この列車も動かしてみたいという方、ぜひ津軽鉄道で働いてみませんか。タブレット交換はお隣に入ってくる五所川原行きの列車の先頭で行われます。お隣に入る列車は車体は同じですけれども、現在太宰列車になっておりますので、中央前後についているヘッドマークと言われる看板が太宰列車という看板です。私たちの方は走れメロス号メロスっていう看板です。それではここから団体のお客様後ろの方に入ってきますので、個人のお客様これから降りる方は前の方で切符の確認をしてもらって降りてください。鉄道員買う予定の方は切符使いますので、必ず最後見せた後にお持ち帰りください。思い出に持って帰る方も見せた後でお願いします。はい、それではかなり到着です。降りる方は忘れ物ないようにお気をつけください。これから隣から入ってくる五所川原行きの列車に私ですけれども、あれが津軽半島の真ん中。車庫か。山から取った名前なんですね。日本で一番最初に世界遺産に登録された場所の一つでございます。30年ちょっと前、屋久島、それから姫路城などとともに一緒に、最初の頃はそういうふうに複数の箇所が登録された時代だったので、今はそういうことはないです。登録されました。世界自然遺
くいました。今でも言ってる方いるくらいですけどね。いずれもこっちでお仕事なくなる。それからお忘れ物もお気をつけください。はい、では到着です。お疲れ様でした。ピカピカやね、お客さんにさ。お待たせしました。46分発の弘前行きです。まもなく発車します。ドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。弘前行き発車します。ドア閉まります。